まずはヒカルが極上プルコギをゲット。いいでしょ、うん、美味しそう。二人には超辛い激辛ホトップを食べてもらいます。せーの、食べ食べだ。ここ、あああ、踊った踊った。今までの中で一番辛い。それではヤングチームによる変身ライブショースタート。さあ、ヤングチーム初のコスプレタイムはなんと突っ張り姿で登場。 SMAP の名曲を一体どう歌い切るのでしょうか。花屋の店先に並んだいろんな花を見ていた。人それぞれ好みはあるけど、どれもみんな綺麗だね。それなのに僕ら人間はどうしてこも送られたがる。一人一人違うのにその中で一番になりたがる。そうさ、僕らは世界に一つだけの花。一人一人違う種を持つ。その花ちょっと面白い。いのちゃん、もう終わるな。調子に乗ったいのちゃんだよね。調子乗ったいのちゃん。ヤブも。ヤブも。そんな強いないよ。外国の。ドイツに行こうね、ドイツに。ビートルズに行く。山下翔くん、ちょっと似合いすぎなんですけど。翔くん、ちょっと本物ですよね。この後、2人は驚くべき光景を目にするのである。美味しいですか。美味しい美味しい美味しい。近ですね。なんだこの近さは。写真と俺の間は30センチ。わずか30センチ。しかし、この距離にこそ秘密が隠されていた。お客さんと近いっていうことは、あのお客さんとお客さんの心の心も近いということで、まあ、なんかあったかい感じだ。あったかいです ね。こう吐息がね。こっちじゃねえよ。ここにこうスープあったとして、うん、こうやってこのとして、美味しいっすね。チューする勢いですよね。チューする勢いだもんね。もうね。二問目はジェスチャークイズ。さあ、次に光チーム、この音を聞きください。どうぞ。あ、さあ、この音を聞いて連想するポーズを取ってください。さあ、ヒカルチーム、拳銃らしき音にどんなポーズを合わせるのか。3、2、1、どうぞ。あ、止まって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 。まあ、これは何の音ですか。鉄砲で撃ってるポーズですよね。で鉄砲で撃ってるポーズ、うん、撃ってるポーズだよね。何してんの。お前、何撃たれてんの。え、だってなんか血の音ちょっと入ってたじゃないですか。血の音。惜しい。撃つ方と撃たれた方に分かれちゃいました。続いてヤブチームのジェスチャークイズ。それでは問題です。ボディービルのポーズといえば。3、2、1、ここで太陽がまたしても。3、2、1、どうぞ。まあまあ、ちょっと待ってください。マジでそのままいてください。筋肉だよね。両手つく筋肉だよね。大体これは筋肉だよね。で
ボディービル伸ばしてる。何そんな見たことない。ケンカ売ってんの？なんだそれ。つらされてる。ボディービルって書いてあったんで、ビルみたいな感じ。お前ふざけんなよお前。なんだよ。なんだよビルってお前。どうどう。続いてはユニバーサルスタジオジャパンへの修学旅行で起きたハプニング。じゃあみなさん後ろ向いてください。バイ。この中で優しそうな人は誰といったように質問のイメージにぴったり合ったジュニアをお客さんが次々と選んでいくバックドラフト会議。なんと最後まで残ってしまったのはヤブと小山。そして最後の質問、この中で身長が高いのはどっち？身長が高いのは小山断然有利かと思いきや選ばれたのはヤブ。いや、なんと背が高いはずの小山が選ばれないというハプニングが発生。しかしこの直後さらなるハプニングが。ヤブ泣いてる、ヤブ泣いてるよ、ヤブ泣いてるよ。選ばれて一安心、ヤブの目に思わず涙が。めっちゃ怖い。私は何の工場に行くんですか。こちらです。ロッテクールミントガム、チューイングガムですね。これ意外に皆さんガムの作り方、いろいろ原材料書いてありますけれども、そうそう、ガムはね、ガムベースとしか書いてないんですよ。そうそうそう。この作り方って人気になるでしょ。気になる。今日はこれを調べに来たいと思いますけれども、はい、まあね、今日は朝からですから、眠気覚ましにこれ1枚ずつ。本当ですか。はい。行って。さあ、ということでね。質問したい人。はいはいはい。じゃあまずはヤヤヤチーム光から。なんでヤシの実取りを始めたんですか。僕が6歳の時、好きだった女の子がヤシの実が大好物だったんだ。だから彼女のためにヤシの木に登ってヤシの実を取ってあげたんだよ。それで彼女は僕にメロメロさ。僕も好きな子のために登ったんだ。ただしその相手は男の子だったんだけどね。そして思った。熱々、すげえ本物だ。熱い、超熱い、熱々の指だ。大体ね